皆さんこんにちは、藤本ホセマリです。今日はオーバーヘッドの新常識、今まで教わったことがないようなオーバーヘッドの使い方をやっていきたいと思います。オーバーヘッドっていうのは本当試合の中で、クリアとかスマッシュとか、打つと思うんですけど、やっぱ1試合の中でも何百回ってね打つので、やっぱその1回1回の、質、力をできるだけ使わないで、動かすっていうのがすごく大事な、ポイントになってくるので、今日は上半身に特化して、説明していきたいと思います。それでは行ってまいりたいと思います。はい、それではまずオーバーヘッド、新しい、打ち方を、していく前に、インナーマッスルとアウターマッスルの、違いをちょっと軽く説明していきたいと思います。私も、専門家ではないので、そこまで、詳しくはお伝えはできないんですけど、なんとなくこんなイメージかなっていうので、伝えていきたいと思います。まずインナーマッスルなんですけど、インナーマッスル自体は、強い筋肉ではないので、パワーを出せるとかそういう筋肉ではないんですね。で、基本的にはこう、姿勢を良くするとか、骨の並びを良くするとか、どっちかっていうとこう姿勢を矯正するとか、なんかこう体が綺麗になるとか、なんかそういうイメージがあると思うんですけど、でも実際こう動かす筋肉なので、そのインナーマッスルを使って動かすことによって、このなんていうんですか、力が抜けたようなこう綺麗なフォームが作りやすくなるっていうふうに思ってください。それでアウターマッスルっていうのは、パワーは出せるんですけど、こう動きを固めてしまう動きが結構入ってきちゃうんですね。なのでオーバーヘッドで打つときによくあるパターンっていうのが、こう肩に力が入ってるからこういう振り方になって、この内旋の動きが使えないことが結構あります。でそうなると強い球がこう手首でしか打てないから、手首使いすぎて手首壊しちゃうとか、そういう話もあります。なのでこのインナーマッスルでできるだけオーバーヘッド そのベースの動きを作ってあげて、それでその打つ瞬間だけアウターマッスルを一瞬使う、そういうようなイメージでこうインナーマッスルとアウターマッスルを使い分ける、そういうことがすごく重要になってくるので、今日はそれをできるように説明していきます。それでインナーマッスルのトレーニングに関しては過去の動画で上げているので、ぜひそれを見ながら、インナーマッスルを鍛えながら、このオーバーヘッドにうまくつなげてもらいたいなと思います。はい、次に肩の動きなんですけど、オーバーヘッドを、するときによくこういう構えをすぐ作ろうとする人が、いるんですけど、こういう構えで構えてしまうと、このアウターでこうグッてもうこの時点で構えてることが多くて、特に初心者の方とか、中級ぐらいの方、結構そうやって構えてしまう人が多いです。そうするともうこの時点でこの内旋の動きが使えなくなっちゃうので、今回そのこういう構え方じゃなくて、肩を回すように、動かしてもらいたいと思います。肩を回すっていうのはこの動きがこっからこう引いていって持ち上げてスイングして、スイングし終わったらそのまままた引いて動かす、また引いて動かす、こういう動きにつなげてもらいたいと思います。こういう上下の動きをずっと繰り返しているともう肩がすごく疲れるので、できるだけ疲れないように肩を回して動かす、だから選手によってはこう入る人もいれば、こう入る、下から入る人もいてこの下から入る動きの方を今回は説明していきたいと思います。はい、それで肩を回すっていうのはこう右肩だけ回すんじゃなくて、その流れで左肩もちょっと回っていきます。こういう感覚です。よく野球の前拳体操ってこうやってるやつあると思うんですけど、あれとほとんど動きが同じだと思ってください。もうずっと動き回してても疲れないと思います。この動きがしっかりできれば、この動きずっとやってても疲れないと思います。でもずっとこうやって振ってたら結構疲れます。なのでできるだけ肩を疲れないようにずっと打ち続けられるフォームにしていきましょう。はい、次にグリップなんですけど、グリップは過去の動画でも説明していると思うので、オーバーヘッドに対しては、このウエスタンではなくてイースタングリップ、こう床に対してこう垂直にした状態でこう握り込む、人によってはそれを少し面を内側にしてこう、オーバーヘッドを打ちやすくするっていう握りでもいいので、グリップは、イースタングリップで持つようにしてください。
はい、じゃあ、今からね、あのオーバーヘッドの練習するとき、ネット前からこう叩くっていうのをね、よくやると思うんですけど、それをやっていきたいと思います。で、さっきの言ったこのまず、肩を回すように使うっていうのと、この肩甲骨を引くようにしてこのオーバーヘッドを作るっていう両方ですね、ここを意識して、ここからまず腕を下からこう引いていきます。で、できるだけここの部分には力を入れないでください。ここにね、力が入っちゃうと、固まってしまうので、できるだけ力抜きます。だからこういう感じでいいです。こういう感じでいいです。まあ慣れてきたらこういう風にしてもいいんですけど、こういう感じで入っていきます。で、もうここの部分だけ動かしていくイメージで、ここを後ろから回してスイング、後ろから回してスイングしていきます。で、よく左下に抜けるっていう人多いと思うんですけど、もう今あんまり左下に抜けないで、もう下でいいです。下に抜いてすぐ次行きます。連続で触れる感覚を作っていきます。こういう感覚です。横から見るとこういう感覚です。肩をこうぐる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 こう回しているようなイメージです。はい、ちっちゃくなってもいいんで、これをね、できるだけ回す感覚を作れると、疲れずに、連続で打てるようになると思うので、ちょっとこれをやっていきたいと思います。はい、後ろでこの背中側でタイミングを取って打つときにうまく合わせていく。だからタイミングがちょっとずれても止めるんじゃなくて、ここで動きを少し遅くしながらタイミング合わせてスイング、タイミング合わせてスイング、早くゆっくり、早く早く早くゆっくりっていう感じでいきます。こう変に止めるよりも大丈夫です。変に止めるよりもこう背中でうまくコントロールしていくということを意識して、やってみてください。はい、それでは実際に、クリアとかスマッシュとか打っていきたいと思います。それでこのオーバーヘッドするときに、このね、インナーマッスルでこうしっかり持ち上げてオーバーヘッド打ちに行くときにですね、この内旋の動きを、うまく作れないっていう人は、これを一つちょっとやってみてください。この腕を下から持ち上げます。スイングしてこの行くときに肘がこう上を向くような形を作りたいんですね。この内旋させる動きですね。で、この内旋させるときにこの肩あたりですね、この肩あたりをこのタイミング合わせてちょんと上に持ち上げる、ここを持ち上げてあげる感じ。その時に力入らないように気をつけて、腕をちょんと持ち上げると自然とふってこう腕がね、こう内旋の動きが作りやすくなります。だからそれをパンっていう感じでパンってちょっと入れながら腕をスイングしていきます。これが強すぎてここばっかりになっちゃう人も時々いるんですけど、それだと今度腕を振る力が使われてないのでもったいないので、この両方の力ですね、この内旋する力と腕を振る力、この両方を合わせると楽に奥まで飛ばせるようになるので、まずはこの、背中でまず引いてそこからこの腕の回線と腕をスイングしていく動き、この2つを組み合わせて打てるようにしていきましょう。はい、じゃあ実際打っていきたいと思います。はい、じゃあお願いします。はい、じゃあ今度ちょっとスマッシュを打っていきたいと思います。スマッシュの場合は今度角度をつけるので、ここの
肩のね、今さっき言ったこのちょんって上げていく動きをですね、もっと早めに意識しながら、打点も少し前になるんですけど、うまくこの角度をつけられるようにしていきたいと思います。お願いします。はい、このような感じでこの肩の上げるタイミング、ね、この腕をスイングするタイミング、この辺りをうまく、使えるように、力を抜きながら、力を抜くというのはこのインナーマッスルで動かしていく感覚を作っていくということなんで、よくねこう力を抜いてくださいって言われても、どこの力を抜けばいいかわからないということもよくあると思います。その時にできるだけインナーマッスルで動かしていく、打つ瞬間だけアウターを使う、そういうような考えでやっていただけるといいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。新しいオーバーヘッドの打ち方、ぜひね練習してほしいなと思います。でこの打ち方っていうのは全部のオーバーヘッドに対して使うわけじゃなくて、例えばドリブンクリアとか速い球が来た時はもうね肩回してる余裕がなければすぐラケット上げて打ちに行くこともあります。なので、全部が全部これが使えるわけじゃないんですけど、まあ、余裕がある時はねこの打ち方で基本的に行けば肩を回して使うので、体力の消費もね抑えられるかなと思うので、この回す感覚ぜひ覚えてください。過去にもねこういう話はしたことあるんですけど、これが必ずしも正しいというわけではなくて、まあ、あくまでこういう一つのやり方があるよっていう話を、してはいるんですけど、まあ、正解はないので、自分でねうまくできなかったら自分のやり方でももちろんいいと思います。ただ、まあ、できるだけね力を使わないで、体力をセーブしながら勝つってなった時に、やっぱりトップ選手でもねこういう打ち方してる人結構います。昔で言うねリン・ダン選手とか、今で言う山口茜選手とかもね、やっぱり比較的こう下から入って打つパターン結構あるのでね、その結局はこうトップ選手っていうのはもうたくさん羽を打っていく中で、体力をね温存しながら、やっていく中で自然とねこう身についていく感覚だと思うんですけど、それをねあえて、まあ、こう私が説明したようにやっていただけると、もしかしたら皆さんも体力をセーブしながらプレーできるかもしれないので、ぜひやってみてください。それではまた動画載せていきたいと思います。バイバイ。